水色という色はあるけれど、コップに入った水はそんな色じゃない。空色では真っ赤に染まる夕焼けはとてもじゃないけど表せない。リンゴは赤いとは限らない。そんな気づきから名前のないこの絵の具が生まれました。いつも使っている色が一目で見つからない。そのちょっとしたきっかけが描こうとするものや人の本質を見る目につながります。この絵の具を手に取って混ぜて薄めて自分だけの色をたくさん生み出してください。今日の夕焼けの色、雨に濡れたジャングルの色、普段空気のように存在している色でも周りの風景がガラッと変わって見えるかもしれません。色を自由にするちょっと新しい絵の具です。名前のない絵の具。